よろしくお願いいたします。皆様こんにちは、新福陽子と申します。ご紹介に預かりました通りに、ちょっと奥の病院側に行くと、人間健康医学研究科人間健康科学という教室があるんですけれども、そちらの方で教員をしております新福陽子と申します。今日はどうぞよろしくお願いいたします。今回のテーマはアフリカを癒すということで、特にアフリカの人と共にありながら健康とは何かということを考えるということを今行ってきていますので、そのことを何をやってきているかと何を考えているかということを皆様と共有させていただければと思います。で始まる前にお聞きしたんですけども、割とアフリカに関係のある皆様もいらっしゃっていて、アフリカのことを思い出したりですとか、アフリカを通しながらいろんなことを考えたいということのニーズがあるのかなというふうに思っておりますので、今日の時間を一緒に共有できますことを大変楽しみにしております。簡単に自己紹介をさせていただきます。私はもともと東京の出身なんですけれども、アメリカの大学院に行きまして、その時にアフリカに連れて行っていただきました。タンザニアという国です。でそちらで博士の研究をさせていただくことになって、でかれこれもう12年ぐらい経ちますかね、もうずっと行ったり来たりをしています。で一応この分野としては国際保健ということで研究をしていますので、そのメッカである WHO 世界保健機関にインターンに行ったりですとか、国際保健の関連の人たちともさまざまな連携を取ってきましたけれども、今はですね京都大学に2018年、もうつい最近なんですけれども残させていただいて、やはりこの京都大学に来るっていう時にこのアフリカ地域研究科があるっていうのがすごく私にとっては魅力的で、ぜひ京都大学に行きたいと思ってまいりました。で本日のポイント、今日いろんな話をさせていただくんですけど、ちょっと皆様が迷子にならないように何を話したいかということなんですが、私自身は人類学者ではないんですけれども、私の周りにたくさん人類学者の方がいらっしゃって、いろんなご意見をくださったり私の研究を助けてくださっています。でその中で人類学的な視点を持ってですね、国際保健研究を行うということの可能性、またアフリカの人々の健康の主体っていうのは誰なのか、またアフリカを癒す人は誰なのか、こういうことを考えたくて、いろんなお話をしているということでお聞きいただければと思います。ではまず最初に皆様にもちょっとお考えいただきたいんですけれども、いつどんな時に健康になったと感じますかということなんですが、やっぱりですね、もしご病気されたり怪我されたりした場合には、病院に行って治療を受けて数値が元に戻って、あ、健康になったんだなっていうのを分かるという時もあるかもしれませんけれども、普段健康的に生活している時には、運動をしたりですとか、ちょっとリラックスしている時、お風呂入った時、さまざまな時に健康になったということを感じるかと思います。であ、よかったな、今健康だなっていう時がすごく個人差があることだと思います。価値観もありますし、そこの中にいる文化もありますし、そういった違いがすごくあるんだっていうところ、健康とはこれを満たしたら健康であるっていうふうな、この単純なことではなくって、皆様自身、あとはアフリカの人々自身が健康になったということはどういうことなのかということを突き詰めていきたいと思っているということです。で一応ですね、私が先ほどメッカと言った WHO が定義しているのはこの通りになります。で何でも当てはまるように割と大きめに定義をしているので、すごくこう細かい定義ではないんですけれども、健康とは身体的精神的および社会的に良好な状態、ウェルビーイングが全て揃っていることであって、単に疾患や脆弱ではないということではない、到達可能な最も高い水準は人種
宗教、政治、信条、経済、社会条件によって差別されない全ての人間の基本的権利の一つであるということで、ここで強調されているのがやはり基本的権利、誰でも健康というものを享受してよいのだというところと、でそのため の行為にさまざまな条件で差別をされるべきではないということ、また身体的に健康だからといって、やはり心だとか社会的な健康というところも加味して健康というのを捉えるべきだということが書かれています。で世界の国際保健というところの研究分野ですと、大概はですね、この健康を死亡率とか罹患率で表現をすることが多いです。で私が扱っているのは母子保健分野、つまりは赤ちゃんとお母さんの健康なんですけれども、これもやはり死亡率で表されることが多いんですが、この妊産婦死亡率、出産10万、お母さんが10万人出産した中で何人亡くなってしまうかという指標になります。でこれが最近のデータですと、私の研究を行っているタンザニアでは556で、日本だとですね、近年は 3.6 とか8とか、トータル4近いデータが出ることが多いんですけれども、つまりは100倍以上の割合でタンザニアではお母さん方が亡くなっているということが、単純計算するとそういうふうに言うことができます。でもう一つは医療者が出産に立ち会う割合というのがございます。日本ではもうもはや病院もしくは医療施設で産まないということがあるとすごくびっくりされてしまうと思うんですけれども、タンザニアでは、半数近くがですね、まだまだ病院ではないところで出産をしています。また後で詳しくお話ししますけれども、このマップで見ていただくように、この妊産婦死亡率が高い国、アフリカや東南アジアの国々は大概この医療者が出産に立ち会う割合というのもとても低くなっているということをここでは見ていただければと思います。でじゃあ、アフリカのお母さんたちはどんなことで亡くなってしまっているのかという話ですけれども、これはサブサハラアフリカ、サハラ砂漠以南のアフリカ地域での死亡死因を表しています。一番最初に出てくる出血ですけれども、この産後出血がお母さんが亡くなる理由としてとても多いんですけれども、日本ではですね、出血が多ければすぐに対処をして、すごく本当に多くなれば輸血なんかもすることができますので、お母さんがこの原因で亡くなるということは滅多にありません。でただ、それが間に合わなくて亡くなってしまうということが起きているということと、あと次の高血圧も妊婦健診にきちんと通っていましたら、血圧が高いというのが早めに検知されて、お薬が開始されたり入院されたりして、すぐに亡くなってしまうような重症化をするということはなかなか考えにくいんですけれども、アフリカではそれが起きてしまっているということ。またあと感染症ですね、後でちょっと写真も見せますけれども、やっぱりどうしても、清潔不潔 のきちんと区別ができていなかったりですとか、感染症が起きやすい素地というものがどうしてもあるというところで、この上位死因の上位3つに関してはですね、もう少し妊婦健診ですとか施設分娩、病院での出産ですねがきちんと機能していれば減らすことができます。つまりはもう亡くならなくてもいい理由で、まだまだたくさんのお母さんたちが亡くなっているということが言えます。その他には少女たちがですね、望まない妊娠をして、で危険な中絶をすることによって亡くなるということもあったりしますので、その点では別のアプローチ、思春期教育なんかが必要になってくるんですけれども、その前 の約半数を占める大きな死因たちは、ほぼですね、妊婦健診や施設分娩によって改善ができるというものです。世界ではじゃあこの問題に対してどういうことをしてきたのかという話なんですけれども、1980年代後半からセーフマザーフードイニシティブというものが国連機関を通して始められました。でこれにはですね、先ほど言ったように血圧のリスクがあったら早めに対処しようですとか、妊娠リスクアセスメント、また出産後
医療施設でしないということを言いましたけれども、それはじゃあ、 地域で、伝統的な産婆さんがお産をとっているので、そのトレーニングをしましょうですとか、また子どもが多い、妊娠回数が多くなるとやはり死亡 の、 率も上がっていってしまうので、家族計画でその間を空けていきましょうということを行ったのが、その最初の初期のアプローチです。でただですね、これは病院に来てくれた人 の、 ケアの改善というものがあまり含まれていなかったので、実質的な死因の、死亡数の改善というところにつながりにくかったというところがございます。でその10年後にその評価の会議がコロンボというところで行われたんですけれども、そこであまり妊産婦死亡を改善してないじゃないかということになってしまいまして、じゃあ、もっと産科救急、病院に来てくれた時に救急処置がきちんとできることをしっかりやっていこうというのが、この97年の会議で決められたことです。でこの MOG って書いてるんですけども、エマージェンシーオブステトリックケアという英語なんですけども、産科救急ケアをきちんと普及すること、また出産第3期の積極的管理、この第3期というのはお母さんの胎盤を出すことを指しますけれども、その時に胎盤を一生懸命引っ張って出しましょうとか、あとオキシトシンを打って、そういったですね、お腹をキュッと締まるようなホルモンがあるんですけれども、その注射を打って出血を止めていきましょうというようなアプローチ、またもう一つはスキルドバースアテンダントと呼ばれる、伝統的産婆さんじゃなくって教育を受けた医師、看護師、助産師に、注力をしまして、で出産はその人たちがいる病院でしましょうというのがされたというのが、この97年の会議の結果です。それに基づいて世界中のさまざまな政策というものが打たれていきます。タンザニアではですね、ストラテジックプランというものが作られているんですけども、これは保健省が作っているものですが、この中にやはり一番最初に、ベーシックアンドエマージェンシーオブステトリックアンドニューボーンケアというのが入ってまして、産科救急ケアをしっかりやろうというのが入っています。その他には HIV ですとか、何か起きた時の輸血 の、 補充ですとかということが書かれていますけれども、ほぼですね、いろんな国でこういった政策というものが広められたのが、この数十年間の間です。でもう少しこの、ヘルスストラテジックプランを見てみますと、この中にもすごく細かいところも大体ですね、オブステトリックケア、エマージェンシーオブステトリックケアという言葉がちらほら見えてくるんですけれども、そういったやっぱり産科救急 の、 ケアをしっかりするんだということを打ち出していること自体は必要なことですし大事なことなんですけれども、実は出産トータルで計算しますと、こういった異常が起きて何かをしなきゃいけない状況に陥るっていうのが全体の 15% というふうに言われています。残りの 85% は特にこういった集中的なケアをしなくても自然に生まれてくる正常出産をするお母さんたちと言われていて、この政策がどんどんですね、産科救急ケア、合併症 の、 改善というところに注力されていくと、そっちの残りの 85% の方のケアがちょっと薄れていくといいますか、そこの充実がなされないまま進んでしまったという側面がございます。タンザニアの母子保健指標、先ほどもちょっと言いましたけれども、妊産婦死亡率は割と高いままであることと、あと医療者による出産介助率というのが 55%、つまりはですね、45% はまだお家ですとか医療施設以外で出産をしています。じゃあ誰がその出産を取ってるんですかという時に、右の表を見ていただくと、TBA 伝統的産婆さんですとか親戚さんですとか、お友達ですとか誰もいなかったということで、やはりですね、つるんと生まれてきてくれればいいんですけれども、そうじゃなかった時に対処が遅れる、それで亡くならなくてもいい理由で亡くなってしまうということがどうしても起きるような素地がございます。現在ですね、持続可能な開発目標 SDGs というので、世界中の国連機関ですとか政策ですとかが進んできています。でこの中のゴール3のところに、全ての人の健康と福祉をということで、私の取り組んでいる妊産婦関連の指標も含まれているんですけれども、
この中で、下の方に書いてありますけれども、関連している指標としては、2030年までに世界各国の妊産婦死亡率を出産10万対70以下に削減するという目標が立っています。つまりはあと10年で556を70にしなきゃいけないということで、これは非常にとっても頑張らないと達成が難しい目標になっているんですけれども、でもう一つはですね、医療人材ですとか、医療財源にきちんとお金を使ってくださいというような指標もございます。この2つが妊産婦死亡関連のゴールとして国際的にSDGs の中の、大事な目標の一つになっています。ではですね、じゃあ日本はどうやって妊産婦死亡率改善してきたんだろうというところに目を向けますと、こちら明治時代まで遡りますと、MMR というのが妊産婦死亡率ですけれども、こちらが 436.5、 これが1900年のデータですね。この時は自宅分娩が 100% でしたが、この当時が今のアフリカと近いような感じだったのかなというのが言えるかと思います。で現在はとっても減っているんですけれども、途中ですね、1955年のデータを見ていただくと、ここの MMR 真ん中辺ですねのデータは 161.7、 だいぶ下がっています。ただこの時も自宅分娩がまだ 90% 以上だったんですね。でここお家でほとんど産んでいるんだけれども、死亡率が400台から100台まで下がっているというのがあります。で、さらにいくと、その SDGs で今、70を目指しましょうというふうに言ってますけれども、出産10万対70、それを日本が達成したのは、だいたいこの図で見てみると60年代の終わり頃ですね、1970年のちょっと前ぐらいかなと見えますけれども、おそらくその頃にお生まれになった方ももしかしたらいらっしゃるかなと思いますが、その頃が、今 SDGs が途上国に向けて目指そうとしているゴールを日本が達成した頃だったということですね。で、日本は戦後にすごくですね、出産が病院で行われるようになって医療化が進んだので死亡率がぐんと下がってはいるんですけれども、見ていただきたいのはその前からだいぶ減ってきてたという事実があります。もちろんお母さんの栄養状態の改善ですとか、いろんな社会的背景が重なっているので、これがすごいこの1個のことで改善したんだということを言いにくい内容なんですけれども、一つ鍵としては1899年この辺りの時代に割と日本の特使がですね、外国西洋に渡って西洋医学を学んできたという時代になってます。で、日本に帰ってきて、じゃあ産婆をきちんとですね、産婆さんってそれまで近所のおばあちゃんだったんですけども、それをきちんとで育てる教育をして登録をする免許制度にして、でその免許を取った人がお産婆さんになるっていうふうな制度を作ろうというふうにしました。でそういった教育を受けたお産婆さんが介助するようになったということも非常に大きな変革の一つであったというふうに言えるかと思います。で現在に産婆は助産婦から助産師に名前を書いています。で助産婦になったのは戦後の頃 で助産師には私がちょうど免許を取った頃になったんですけれども、今は大学院教育にもなってきていまして、非常に高度なエビデンスを用いた実践ということを学んだりしております。はい、じゃあアフリカに戻りますけれども、この人たちが私を最初にアフリカに誘ってくれた人類学者さんたちです。まだまだとっても若い女性なんですけれども、先生と同じ博士の院生さんと4人でアフリカに行きました。でタンザニアの概要はこんな感じなんですけれども、内陸とあとザンジバル島というとっても綺麗な世界遺産の島があります。
で、キリマンジャロ山脈ですとかビクトリア湖は特にテレビとかでもよく取り上げられますけれども、非常にですね、今も人口が増えている国で、5600万を超えたところですけれども、年間 3% ぐらいで増え続けていまして、どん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 増えてですね、2050年には1億4000万を超えるというような試算もされていますので、日本がすごくすごく人口が減っていく時代に逆向きにすごく増えていく国です。それに伴ってどんどんですね、都市人口というのも増えていまして、やはり田舎の方でやっぱお仕事をしているんですが、ちょっとお仕事の種類が足りないということで都市に出てくる人がとても多いことと、この国の特徴としてはスワヒリ語という公用語があるということです。であと部族が130以上いるということもあって、部族がそれぞれに部族語があるんですけれども、公用語のスワヒリ語でコミュニケーションをとっていることが多いです。なのでスワヒリ語をみんなにとっても第二言語になるので、外国人が割とちょっと下手くそなスワヒリ語を喋っていても許容をしてくれるところがあります。で、宗教はキリスト教、イスラム教、伝統宗教が3割ずつぐらいになっていまして、GDP も少しずつ伸びてはきてるんですけど、まだまだ世界中で見ると低い位置にあります。ただ経済成長は年間 6-7% 成長を続けているということで、非常にですね、ダルエスサラーム都市部に行くと経済的な成長というのが目の当たりにできます。人口のピラミッドのマップもつけてみましたけれども、まだまだ若い層がとっても多いのが特徴です。で、日本からですね、大体私は中東経由で行くことが多いんですけれども、ドーハとかドバイとか飛行機で一つ経由をしてタンザニアに行きます。大体20時間ぐらいで現地に到着することができます。で、これ最初の頃に行ったんですけれども、オールドバイ工事というすごく昔200万年前ぐらいにホモハビリスですとかホモサピエンスが住んでいたとされる場所で、人類発祥の地とも言われています。なのでやっぱりここに行ってみて降り出すとですね、今は何もなくてどういうふうに住んでたのかなと思いますけれども、すごくですね、本当に初期の人たちが住んでいたんだなっていうのの感銘を受ける場所です。で、歴史としましては1400年1500年ぐらいにバスコダガマが到着したりですとか、1600年700年ぐらいにはオマーンの侵略に遭っていて、当時は先ほど言ったザンジバル島が奴隷の貿易のメッカになってしまっていたということもあります。ただそういった交易がすごく盛んで、海の沿岸地域はとてもこの交易によって発展した。スワヒリ語というのはもともとこの交易で使われていた言葉です。で、その後1800年代になっていきますと、ヨーロッパの探検家が現れたりですとか、で1800年終わり頃になってきますと、最初はですね、ドイツによって植民地にされていたという歴史があります。ドイツ領の東アフリカ植民地時代というのは非常にやはりですね、いろんな抑圧を受けたり、プランテンでほぼ無料で働かされたりということが起きていて、タンザニア人自体もやっぱり溜め込んだいろんな不満がありました。1900年の頭頃にマジマジの乱というのを起こすんですけれども、強制労働をさせられていて、でその中にですね、リーダーが出てくるんですけれども、このお水にちょっと植物が入ったようなお水だったんですけども、このお水を飲めばドイツ人の鉄砲の弾が水になって僕たちに当たらなくなるから、この水を飲めばドイツ人に勝てるんだっていうふうに言った人がいて、みんながそれをですね、信じてこのお水を飲んでドイツと戦ったということがありました。で、一遍聞くと、そのドイツは近代的な兵器を持っている中でどうやって戦うんだと思うかもしれないんですけれども、この乱が3年間続いたという歴史は、タンザニア人のこの思いですとか、何もない中で3年間も戦い抜いたんだということを非常にですね、重く感じるところでございます。
で結局その乱は沈められてしまうんですけれども、当時第一次世界大戦も起きたということがあって、1920年にはイギリスの委任統治領に変わっていきます。ので、中等以上の教育を受けている人はみんな英語で教育を受けていますので、英語でコミュニケーションが可能です。で1960年代アフリカの国々が独立していた時代に、まず、本土の方のタンガニーカが独立して、ザンジバル島が独立して、1964年にはタンザニア連合共和国として独立をしています。この写真は初代のニエレレ先生で、このニエレレがタンザニア の建国にすごく大きな影響を及ぼしています。この建国にあたってアルシャ宣言というですね、宣言を出しているんですけれども、非常にニエレレがですね、ニエレレ先生は教師だったので、皆さんから先生と呼ばれているんですけれども、ニエレレ先生が目指したのは農業開発によって国民に生活の安心と平等性を保障し、国民の力による社会経済発展を目指したということです。今まで受けていたさまざまなですね、植民による規制というものを外して、自分たちの力で自立して独立していくんだというところを目指したわけです。でこのニエレレ先生の言葉があるんですけれども、貧困は現代の本当の問題ではない、我々は貧困を克服するだけの知識と資源を持っている、本当の問題は貧困を生み出すもの、戦争や人々の間の憎しみ、嫌悪であり、それが富裕層と貧困層を隔てるものであるということをおっしゃっていて、本人はとてもですね、製品を守ってリーダーシップ規約を作り、いろんなルールを作ったんですけれども、一つはウジャマー村政策といって、ウジャマーというのは家族とか社会とかという意味なんですけれども、民族をですね、強制移住をさせるということをしました。でそれによって、民族が割と混ざったということもありまして、タンザニアの人々はあまり民族紛争をしないんですけれども、タンザニアの国として統一されているタンザニア人なんだという自覚がすごく強いです。でその成り立ちというのはこの国の建国のもとにありました。でもう一つですね、お伝えしたいのが、このアルシャ宣言の中心概念がスワヒリ語でウモジャとアマーニなんですけれども、ウモジャというのは統一、和語、多民族国家の統一や本土とザンジバルの統一を目指したもの、もう一つがアマーニ、平和、人々が友愛の中で生きる、平和を生きるということを非常に色濃く歌っています。でこれによってですね、この当時に生きてた人たちというのは非常にこの精神を大事にしていますし、タンザニア人と関わる上でですね、この文化があるということを理解しておくのは非常に大事かなというふうに思っています。例えばですね、私がタンザニアの結婚式にお邪魔した時の写真なんですけれども、タンザニアの結婚式、アフリカでは割とこういうスタイルが多いかもしれませんが、村で開いてみんなで参加しようというスタイルで結婚式をします。でこれは村の男の子たちがすごいアクロバティックなダンスを見せてくれているところですけれども、もう誰でもですね、祝いたかったら来て、でそこで出されるピラウという美味しいご飯を食べてお祝いするというふうになってます。で一つその時にすごいなと思ったんですけれども、ちょっとですね、やっぱり見た目にこの人大丈夫かなっていう感じのちょっと行動がおかしいかなっていう人が来たんですね。でその人がわーわーわーって騒ぎ出した時に、日本だったら多分そういう人はもともと招待受けてない人は結婚式に入れないのが普通だと思いますけれども、そういう人が来た時にきっと警備員が来て、つまみ出すと思うんですね。ただその時アフリカのタンザニアの人々がしたのは、この人面白いから一緒にこうお祝いさせようよ、じゃあ水飲んでちょっと落ち着かせてちょっと一緒に祝おうって言って、お水をあげて一緒に仲間に入れたんですね。日本ではこれはちょっと起きないだろうなということで、非常にこのインクルーシブネス、包括性とかって言いますけれども、どんな人でも仲間に入りたかったら一緒にやろうという精神で行っているんだなっていうのを感じましたし、あと私自身もすごくこう
神父さんとですね近しい間柄だったわけではないんですけど、やはり外国からのお客さんが来たというのをすごく喜んでくださって、これはファーストバイトを私にケーキを食べさせてくれている様子なんですけれども、せっかくだからみんなで一緒に祝いましょうというのをすごくしてくれたというのを覚えています。でですね、現在のタンザニアの若者たち、特にダルエッサラームに住んでいる人たちはもう非常にですね経済発展の中にあって、もう誰しもがスマートフォンを持ってもうしょっちゅうしょっちゅうそれをいじっています。で最近ロイター通信が発表しましたタンザニア人のスマートフォンへのアクセスというのは 83% を超えているというふうに言われていて、所有率はもっと低いかもしれないんですけども、友人だとか家族が持っていてアクセスできるというのがそれだけ広がっているというのが言われています。でタンザニアの人たち、アフリカの人はみんなそうかもしれませんが、挨拶するのが大好きで、スワヒリ語でハバリーザなんとかっていうのがどうですか、なんとかはどうですかっていう言葉ですけど、そのハバリーザでずっと挨拶をして、君のお母さんはどうだ、家族はどうだ、おじいちゃんはどうだっていろんなことを聞いて、元気だよって言った後にやっと本題の話をさせてくれるっていうところがあります。私なんかは合理的にさっさとですね本題に移りたいんですけど、それ挨拶をすっ飛ばしてそれをするとあんまりちょっと答えてくれなかったりですとか、会話がスムーズに進まなくなることがありますので、挨拶は非常に大事に付き合うということです。で今そのスマートフォンの話しましたけれども、 WhatsApp がすごく大流行していて、 WhatsApp って LINE みたいなアプリですね。でそれでしょっちゅうしょっちゅうみんなでメッセージを送り合ってます。最近のニュースとかもそうですし、あとお母さん同士で美味しいレシピの交換なんかもしてますし、非常にそこで女性グループができて、例えば一緒にお金出し合って車を買って、車をレントに出してお金を儲けるんだとかっていう動きをしていたり、さまざまな経済活動がそこから生まれてきているというのも感じます。でモバイル送金自体もすごくもともとアフリカでは発展していますけれども、タンザニアでもティゴペサですとかなんとかペサっていうんですが、そういう送金システムがあって、で田舎の方の遠いところに住んでいる人にもさっとお金を送ったりとかっていうこともしていますので、非常にアフリカっていうとすごくこう先ほどの結婚式みたいな姿を思い浮かべるかもしれませんけれども、近代的に生きている人たちも今やたくさんいます。で私が行き始めた十何年以上前はこのインターネットカフェに行ってメールを開けるっていうのにも非常に時間がかかってですね、1個のメールを開けるのに悪い時だと30分以上待たされたりですとか、そういうこともしょっちゅうありましたけれども、今やスマートフォンでサクサクメールが送り合えて、 WhatsApp が送り合えて、向こうの人たちにこれをやっておいてとか書類をこう送ってほしいとかいろんなことを言う時にあっという間に連絡がつくようになったので、非常にアフリカ研究をするものとしてはやりやすくなったということがあります。で先ほどもちょっと言いましたけれども、ダルエッサラームは本当に中国資本とですね南アフリカ資本が入って本当に発展してきてるんですが、ちょっと田舎の方に行きますと、もう10年以上何も変わらないねっていうのが正直なところで、原っぱとお家と山と大自然が広がるっていうのがずっと変わらずにあります。私が最初に研究に行った先はですね、タンザニアのちょっと北の方にですね、アルーシャという第二の都市がありますけれども、そこから車で片言と6時間ほど行ったハイドンというところにあります病院を中心に研究をしていたんですけれども、この地域にはですねキリマンジャロ山もあれば、この頃クレーターもあれば、非常に世界遺産だとかで有名な場所です。非常になので大自然が広がっていまして、これは車からパシッと撮った風景ですけど、牛さんたちが歩いたりですとか、ただ本当に道が悪いのでしょっちゅうパンクをします。
この時は替えのタイヤも持ってたんですけども、結局2回パンクをしてしまって足止めを食らって救助隊が来るまでずっと待たされるということがありました。のでこれを考えてもやっぱり病院に行く医療のアクセスがあるっていうのも非常にこの道路の状態だとか車の状態、車の有無っていうところも関わってくるっていうのも非常に今体感として分かりました。救助を待ってる間ですね、非常にどんどん日が暮れていて怖かったんですけども、牛がいたりヤギがいたりするので子どもたちは遊んでたりしたんですけども、本当に日が暮れるとこの辺ライオンも出るからねとかっていう話があって、それを思うとやはり病院に行く、特にお産で行く、夜陣痛が始まっちゃったらどうやって行くんだろうっていうのは非常に難しいところではあります。実際到着してみるとこんな感じでですね、赤土広がる土地なんですけれども、ここは主な産業は農業ですけれども、特にひまわり、サンフラワーを取っていてサンフラワーオイルなんかを作っているので、これが主な農業資源になっています。で本当に田舎の方に行くとこんな感じのお家に住んでいて、この21世紀ですね、まだまだ電気もガスも水道ももちろんありませんけれども、ドアすらないというようなお家に住まわれていますが、ここで住む上での生活の知恵みたいなこともたくさんあるので、こういうところで元気に生活していてすごいなと思うんですけれども、これは子どもたちとお家の写真ですね。これはわらぶきで、土壁のお家に住んでいるのが見て取れます。でお家の中に入ると、こんな感じで、カメラのフラッシュがあるので映ってますけど、普段はあんまり窓もないのでちょっと真っ暗なんですけど、これは主食のうがりをお母さんたちが作っているところですね。メイズのトウモロコシの粉を吸って練り合わせたものですけど、この映っている矢印みたいな器具を使ってぐるぐるお湯を混ぜて作ります。でも最後すごくお餅を混ぜているみたいな、すごい硬いので、タンザニアのお母さんたちすごくこの腕っぷしがすごくこう立派になっています。で、これが食卓に並んだ時の様子です。だいたいうがりと一緒にスープだとかお野菜だとかを取って、で食べるときはこんな風にして食べます。これヤギのお肉も乗ってたりして、タンパク源としてお豆も乗っていたりします。でお野菜なんかこうやってマーケットで売っているものが手に入りますし、でマーケットはさまざまに、ここは田舎だったので週一遍しか来なかったんですけど、でもそれでもいろんなシーツですとか靴ですとかバッグですとか売りに行商が来るので、そこそこ必要なものは手に入ります。でこれが病院の写真なんですけれども、ここはノルウェーのミッショナリーの病院が50年ぐらい前から入っていまして、この病院でさまざまな研究だとか、あとはもちろん治療もですね行われています。でこれお産の現場に入った時ですけれども、最初にその産科の病棟に行った時に、私は全然助産師なのでなんと、ちょっと匂いがきついかなぐらいだったんですけども、人類学者の先生たちはちょっとこれは入れないっていう感じの匂いがこうつんざくような匂いがするんですけども、羊水と血液と、あとその消毒液ですねが混ざったようなすごく強い匂いがします。でやっぱり器具もすごく限られているので、日本だとですねすごくディスポーザブルで、これちょっと私が使っている教科書から持ってきましたけども、日本でお産を取る時ってこれだけの道具をディスポーザル含めて出して使います。でこれのもう本当に最小限版がこれで、もうおへそを止めて切るだけの器具です。でちょっとゴム状のものでおへそをぐるっと巻いてへそを止めるんですけども、日本でも助産院なんかだとそういうふうに止めますけれども、そういった形でへそを切って止める器具っていう感じです。その他のものがほとんどないんですね。
あとこの左上に映っているのは皆様ご存知でしょうか。トラウベと呼ばれるものです。日本だと明治時代によく使われていましたけれども、産婦さんのお腹に当てて、で耳を当てて赤ちゃんの心音を聞くものです。今も災害時なんかにはすごく電気を使わないということで活用されたりするんですけれども、アフリカでは現役で頑張ってくれていまして、ただですね、これを使いながらお産を取るっていうのを助産師としてやってみると非常に大変なんです。お腹に耳を当てることと、でおしもに回って赤ちゃんが出てくるのをキャッチするのと同時にはちょっとできないので、行ったり来たりしなきゃいけませんし、その間にも私は清潔の手袋を履いているので、この滅菌手袋を汚さないように動かなきゃいけませんし、この筒を持たなきゃいけませんし、非常に心音の管理にこれで行うというのは苦労があります。日本だと今も電気のモニターで心音が音として聞こえますので、おしもに集中しながら音で心音を判断するようになってるんですね。でそれができないということに非常にやりにくさを感じましたし、結果としてやっぱり赤ちゃんの管理ができない、生まれてきた時にすごく具合が悪いということもたくさんありました。これはベッドのシーツが途中で足りなくなって分娩着をシーツ代わりに敷いている様子ですけれども、ここはプライベートルームでいいんですけれども、廊下にもベッドがたくさん置いてあって、やはりお産をする人数がとっても多いので、病院にみんな来るようにというのを先ほどお伝えしたように政策として行っているんですけれども、病院のカパシティが間に合っていない中でそれをやっているので、廊下で生まれていたりだとか、気づいたら廊下でこう赤ちゃんが生まれてるななんていうこともちょこちょこあります。で実際中に入ってみますと、妊婦検診の様子ですけれども、こちらは実際お産の現場でも先ほどの病院では助産師1人が1日に出産15から20件取っているような状態です。私も助産師で病院で働いている時に、一晩でですね、夜勤で3件取ったことはありますけれども、3人の赤ちゃんを取り上げるだけでものすごい労力と時間がかかりました。でそれを15人から20人を毎日やってるっていうのはすごい労働力になります。でやっぱり一人一人にかけられる時間ですとか、丁寧にケアができるかっていうとすごく限界があるというのを感じます。でお母さんたちも実際生まれた後にですね、お顔を見に行ってお話ししてもあんまりこう嬉しそうじゃないなっていうのが私が最初に言って感じたことです。日本に行って、助産学生してた時はお母さんたち会いに行くと必ず嬉しそうでした。でもタザニアのお母さんたち、赤ちゃん元気に生まれてもなんかちょっと冴えない疲れたような顔をしていて、すごくお母さんが何を感じて何を思っているのかっていうのが気になったんですね。でも当時一番最初は私もスワヒリ語そんなに喋れなかったので、全然詳しいお話を聞くことができなかったというのがあって、そこの思いが最初の私の博士の研究につながっていきます。あともう一つですね、やはり赤ちゃん、お母さんが目の前で亡くなっていくというのが日本の助産師としてはすごく珍しいことで、すごく衝撃的でした。私は日本とアメリカで臨床現場に行ったことがありますけれども、そこでやっぱり亡くなるってすごく大きなことだったんですけど、タンザニアにいると毎日毎日、今日も病院来る途中で亡くなったらしいよとか、昨日生まれたなんとかじゃ亡くなってたよとか、すごく当たり前のようにその話を聞くので、その命の重さですね、みんな人間として同じはずなのにあっという間に亡くなってしまうということに非常に衝撃を受けたということがあります。でそれを私は何とかしたいっていう気持ちにはなったんですけれども、最初にやっぱりできることっていうのはお母さんに声を聞くことなんじゃないかというのがありまして、私の博士の研究はお母さんの出産経験を記述するインタビューをしてひたすら書き起こすという研究をしました。ちょっとこれから英語になっていくんですけれども、翻訳しながら説明します。
目的、研究をするときは必ず目的を立てるんですけれども、やっぱり私が知りたかったのは、病院でさまざまなサービスケアを受けるんだけれども、それ受けられたもの、限られているし受けられたものと、また受けたかったもので、そこに何のギャップがあるのかっていうのを知りたかったので、それをお母さんたちにインタビューをするということを目的にしました。で、さまざまなファンドをつけていただけたので、タンザニアに再度飛ぶことができまして、で、インタビューなので、質的な、技術的なデザインということで、これは研究の話ですけれども、また人類学の先生にスーパービジョンを受けていましたので、実際に中に入って参加観察をしながら、この病院の実態というものをつかむということをさせていただいたということと、あと人類学の先生方にアドバイスをいただいたり、タンザニアの研究者にもアドバイスをいただきました。で、心のお母さん方にインタビューをしたということです。で、病院は先ほどハイドン のルスランホスピタル、ルテル教会の病院に行ったと言いましたけれども、そちらの病院でさせていただきました。やはりカちゃんが1日に10人から15人生まれるということと、あと助産師が1人でですね、お産をほぼ回しているということと、あと看護助手さんですとか看護学生さんが、そういった一人で回している助産師看護師を助けているというような環境にありました。参加者は産婦さんな、お産が終わったばかりのお母さんなんですけれども、あえてこういったお母さんということを限定せずに、さまざまなお母さんに話を聞きました。で、この病院もですけど、他の病院もほとんどそうなんですけど、タンザニアでは出産後24時間経って安全だったらお家に帰るということがほとんどですので、24時間以内に病院にいてくれている間にインタビューをしたという状態です。で、帝王切開になったお母さんですとか、経膣分娩のお母さん、下から産んだお母さんですとか、初産婦さん、軽産婦さん、また双子ちゃんのお母さんもいましたけれども、さまざまな方に経験をお聞きしています。インタビューはこういった個室で行いまして、一応インタビューガイドというものを私が手元に持っていて、私とあとスワヒリの通訳さんを入れてインタビューをしました。で、お母さんの了承のもとに、録音をさせていただいて、それを書き起こして逐語録にして、で、私がインタビューを聞きながら残しておいたフィールドノートも参考にしながら、分析をしています。で、やはり一番大変だったのがですね、スワヒリ語で全部やり取りをして、でも最終的に論文は英語で書きますので、正しく全部をスワヒリ語から英語に訳さないといけないというところで、全部の通訳、翻訳をしまして、でそれが正しいかどうかというのをもう一度全部テープを聞いて、その頃は私はだいぶスワヒリ語を理解できるようになってましたので、全部聞き直して正しさというのを確認しました。これにものすごい時間がかかりました。で、その、起こしたものを、コーディングをしまして、大事なパターンを発見するということをさせていただいて、で結果としてはですね、いろんな方にインタビューしたんですけれども、やはりお母さんの中にはあんまりこうおしゃべりが得意じゃなかったり、お話ししたくないのかなっていう方もいらっしゃって、ちょっと早く終わってしまった方だとか、あんまり聞けなかった方の分は除いて、しっかり聞けた方の25名分のデータを用いて分析をしました。で、大体平均年齢、中間値ですけれども25歳で、2人ぐらい産んでいる方が一番多くて、で25人中19人は結婚をし、19人は小学校を卒業していて、で農家 の, お嫁さんという方がほとんどでした。で、民族はこちらに出している通りで、この周辺にはだいたい5つの民族 の, お母さんたちがいて、病院に来ていました。で、このインタビューから抜き出してきたテーマなんですけれども、やはり私は何を女性が受けて、でも何もっと欲しかったものがあるのかなということで、何が欲しかったのかなというところの2つをまとめてるんですけれども、1つ目の
何を受けたのかっていうところの、あのインタビューですごく私としては面白かったのがですね、スワヒリ語のヘルプっていうのが草イディアっていう言葉なんですけども、草イディアを用いて質問をすると、お母さんたちは病院のお医者さんがこれをしてくれた、看護師さんがおしもを切ってくれた、お医者さんが手おせっかをしてくれた、点滴を入れてくれたとかっていう医療的な介入の話だけをするんですね。で、私としてはもっとケアですね、お母さんたちに寄り添ってくれたり、サポートしてくれたというようなことがなかったのかということも聞きたかったんですけども、なかなかそれが出てこなくって、でも何かしらがあるのかなと思って、別の言葉ですね、クトゥンザという言葉があるんですけれども、こちらはケアティーキングの意味の言葉で、これをあるお母さんが使って話してくれたことがあって、あ、この単語が違うから草イディアではこのケアが出てこなかったんだっていうのがすごい分かったんですけれども、このケアティーキングに関しては、家族が例えばご飯を持ってきてくれた、そばにいてくれた、いざという時に看護師さんを呼んでくれたっていうようなことがあったということを言ってくれて、そういったものは家族がするものであって、ヘルプを病院で受ける看護師さんや医師はそのヘルプをしてくれるものだから、ケアテイキングは別にしてくれてなかったけれども、それは気にしていないよというようなことが圧倒的に多かったです。で、ただですね、ギャップとしてやっぱりニーズが出てきていたのは、いっぱい看護師さんに呼びかけたのに、お腹が痛かったから呼んだのに全然聞いてくれなかったと。で、お腹がとっても痛くなって、でも看護師さんも来てくれなくてすごく辛かったと。病院にも来たくないし、もう二度と妊娠もしたくないというようなことを言っているお母さんたちもいて、ここにはやっぱり家族がそばにいてくれれば、たまたまいてくれればいいんだけれども、そうじゃない時もあって、そうすると看護師さんたちは何もしてくれないかな、それは辛いということを言っていました。で、やっぱり家族というのがタンザニアの中ではすごく大事な位置を占めていて、例えば誰と一緒にお産をしたかったですかということを聞くと、お母さんと一緒にいたかった、自分のお母さんですね、で、なんでかわからないけれども、お母さんといると安心するんだよということを言ってくれたりですとか、あともう一人は夫と一緒にお産をしたかったっていうことを言っていて、お母さんじゃなくて妊娠中にすごくその彼のことを大好きになったから、夫と一緒にお産をしたかったんだっていうふうなことを言っているお母さんもいて、やっぱり家族というものが非常に大事で、このエモーショナルサポートと書いてますけれども、心理的なケアにおいては家族が重要な位置を占めるんだということがよく分かりました。で、ここからこの当時ですね、私が考えたのは、ケアのクオリティをやっぱり改善していくには、女性の声を聞いて、で、女性が言っているようなケア、そばに誰もいなくて辛いということが起きないようにするにはどうしたらいいかということを助産師と一緒に考えていかなきゃいけませんし、またできるだけ家族に来ていただく、助産師がすごく忙しいのも分かっているので、その中でどうやったらケアが行き届くかというと、家族を巻き込むことが、今のところ一番近い手じゃないかということで、家族を一緒にサポートに含めようということ、この2つが今後やらなきゃいけないことなんじゃないかなということを提言しました。で、実は私がこの研究をやった時代に同じようなことを考えて研究をしていた人が、タンザニア以外ですけれどもたくさんいらっしゃってですね、数年後にこういった論文がまとめられて、システマティックレビューとかっていうふうに言うんですけれども、たくさんの論文を集めて、その論文、複数の論文から言えることをまとめるような論文がたくさん出されました。ソーシャルサイエンス&メディスンですとか、コクランライブラリーですとか、医学研究の中ではトップ の, ジャーナルと呼ばれるところで、サブサハラアフリカのお母さんたちが出産中に大事にされてないんじゃないかということですとか、あと女性の出産経験、あと一緒にそばにいてくれる、出産中にそばに立ち会い人としていてくれる人に対する認識や経験というところの論文が出されたりしています。
でやはりですね、女性の出産経験っていうのが大事なんだと、その生きる死ぬ死亡率罹患率だけじゃなくて、女性が満足した出産体験をするのがアフリカにおいてもとっても大事なんだよということを研究者たちが言ったということですね。やはり研究はいろんなやり方がありますけれども、医療ですとか医学に関係する論文というのは患者さんですとか、妊婦さん産婦さんにがどういう利益を得られるか、どういったベネフィットがあって行われるケアなのかですとか、どういったことで改善できるのかということを突き詰めていかなくてはいけないと思っていますので、そういった、タンザニアでいろんなことが起きてて大変だねというだけではなくて、じゃあそれをどうしたらいいのかということを世界中の研究者たちが論文を出して議論をしていたということがございます。そして WHO もやはりこういったことに黙っていなくなったということで、これは英語版を私が日本語に訳したんですけれども、分娩施設分娩中の軽蔑と虐待の予防と撲滅ということで、やはり施設分娩をしなさいとずっとずっと言ってきたと。で、施設分娩する人が増えたらやっぱり看護師助産師さんたちがあまり妊婦さんにケアを提供してないということが現状起きているし、例えば叩かれてしまったりだとか、悪いことを言われてしまっている産婦さんたちがたくさんいると。で、これはやはり健康、最初に WHO の定義で権利だというふうに申し上げましたけれども、 WHO としてはそのケアを受けるということも権利の一つだということで、この軽蔑と虐待の予防と撲滅の声明を出しています。で、また WHO がガイドラインとして出しているものも別途あるんですけれども、この今写真で写っているのはですね、ケアインノーマルバースというのが1990年代に出されたものなんですけれども、これは WHO 59か条3のケア実践ガイドとして日本語に翻訳されていて、私の時代の助産学生は絶対これを持ってました。一人一冊買って、もう端から端まで読んで、エビデンスに基づかないケアをしてはいけない、エビデンスに基づいたケアを提供しなさいということを散々教育されたんですけれども、それの教科書がですね、この2016年に妊娠期の新しいガイドライン、18年には出産の新しいガイドラインが出まして、そのタイトルがですね、ポジティブな体験のための、妊娠期ケアガイドライン、ポジティブな出産体験のための分娩ケアガイドラインということで、ポジティブにお母さんが体験経験を良くするためのガイドラインなんだということを WHO も打ち出したということがあります。ので、研究をしていく上で、最初お母さんたちのインタビューをした時に、そのインタビューをして論文を出して何になるんだっていうところはその時には見えてなかったんですけれども、気づけば私と同じ課題を世界中の研究者が研究をして、システマティックレビューになり、でさらにこの WHO のガイドラインも作られたということで、これは非常に世界中の助産に関わる研究者たちが同じ思いでケアを改善していこうとしたということの表れだというふうに思っています。これがポジティブチャイルドバースエクスペリエンスのガイドラインの表紙ですね。これ実は今翻訳作業は進んでおりまして、もう少ししたらですね、本として出版される予定なんですけれども、そしたらこの90年代の59か条からこの新しい方のポジティブな出産体験の方の教科書に変わっていって、私のような助産教員がですね、これをもとに教育をして、日本の助産師たちもきちんとそのガイドラインに沿ってケアをする。で、また私もこのガイドラインをタンザニアにも持っていって、タンザニアでもこれに沿った教育をするというふうなことに使われていきます。で、私もこれまでそういったインタビューだとか、さまざまな他にもですね、介入研究のようなこともしてきたんですけれども、やはりアフリカの女性にとって最もポジティブな出産経験につながる助産ケアって何なんだろうというのはずっと考え続けていまして、で、またですね、その出産体験がポジティブになったのかどうかっていうのをどうやって測ったらですね、そうなったと言えるのか、それも考えているところでございます。
でもう一つですね、当時深掘りできなかったこと、私がその博士課程で研究をしていた当時すごく気になったんだけれども、スーパーバイザーたちに言ってもこれはどうだろうということで深掘りをするに至らなかった言葉がいくつかあります。で一つはですね、あなたの経験、出産経験で何があなたを最もハッピーにしましたか、幸せにしましたかっていうことを聞いたんですけど、あるお母さんは Being patient、 忍耐強くいられたことだって言ったんですね。でもう一つ同じ質問ですけれども、出産中の経験で何があなたを最も喜ばせたかという質問をした時に、もう一人別のお母さんですけど、 I was not afraid, even I had no doubts っていうふうに言いました。これが最もあなたを幸せにしたこと、翻訳すると、怖がることがなかったと、疑いをすることもなかったということを言ったんですけど、それが良かったっていうことは理解できるんですけど、一番あなたを喜ばせたっていうことでこれが出てきたっていうことが、やっぱり外国人でもあって、このタンザニアのお母さんたちに、寄り添ってはいたんですけども、同じような経験をしてきているわけではない私にはちょっとここが深掘りできなかったということが今でもとっても気になっています。でやはりタンザニアのお母さんの中に、私も12年付き合ってきて最近になって分かってきたこととして、タンザニアの人たちの中にやっぱり自分自身で信じられるですとか、自分自身が乗り越えられる、やはり宗教心が割と強い人も多いので、そういった神様とのつながりの中で自分が乗り越えられたんだっていうような思いを持てるっていうことも非常に実は大事だったんじゃないかなっていうふうに思います。最初の研究 の, 提言のところで、私はどうしても、医療者側として、医療者がお母さんの言うことを聞くべきだですとか、もし家族はもちろん目に入ったので、家族はそばにいられるようにシステムを変えていくべきだというようなこと、この2つは言えたんですけど、このお母さん自身がどういう状態にあることを目指すのかということは、その当時にはやっぱりちょっとまだ言えなかったんですね。で、かれこれ十何年経って、お母さん自身がこの信じられる、乗り越えられるということが実は大事なんじゃないかというふうに思ってきていまして、これからこの先ですね、研究をしていく時にはここの部分を掘っていって、本当にお母さんたちがこう幸せだと、健康だと、ポジティブな体験としてお産ができるように見ていきたいなというふうに思っております。ね、やっぱりタンザニアに行くと、特に田舎の方に行くと、宗教的なイベントにご招待を受けることが多々あります。これはクリスマスの時期だったかな、で、あとあるお子さんがバプタイズ、洗礼を受けるということで呼んでいただいたイベントなんですけれども、真ん中にキリスト教のですね、お偉い方が立っておられて、その方の話をみんなが一生懸命聞いている、すごく嬉しそうに楽しそうに聞いていました。でタンザニアの人たちと日々接する中で、やはりですね、非常に私と違うなというふうに感じるところがあります。タンザニアの人たち、とっても救いだとか許しだとかの概念を持っていて、いろんなことが起きた時に相手を許してくれるんですね。で、私はどっちかというと苦行をして、たくさんいい仕事をして、で最後に悟りを開いてというような仏教の価値観を持っていると自分で思っているので、どうしてもこのきちんとやらないことで何かが起こった時に相手を許すですとか、そこが難しくなってしまうところがあるんですけれども、タンザニアの人たちといると、例えば私はタンザニアで一回交通事故に遭ったことがあって、その時お友達の車に乗ってたんですけども、その車が電信柱に後ろから追突されて、追突によってガーって進んで電信柱にこう突っ込んでしまって、車が大破してしまったんですね。で、私自身も何でしたっけ、
エアバッグをボーンって浴びて、ちょっとそれにぶつかってすごくすりむいてしまって、怪我はなかったんですけど、非常に痛い思いはしたという経験があって、私はその時に後ろから追突した人に対してですね、すごくやっぱり怒りを感じたんですけれども、隣で運転してた彼の車が全部大破されてしまったにもかかわらず、彼はその彼女に対して怒らないんですね。でしかもすごくお金がなくて保険もない人だったから、車は弁償されないんだっていうことを言って、それはないでしょうって私は言ったんですけど、それもやっぱりお金がない人にそんなことを言うなんて良くないよっていうふうに私の方が諭されてしまって、そんなに車が壊され、怪我し、まあ多少ですけどすりむいた程度ですけどした怪我だとか、そういったことも全然こう許してしまう、そういう精神を感じたことがあるんですけれども、やっぱりこうした宗教心ですとか、周りの人にどういったこう関係性を築いていくかっていうところが私自身とこうやっぱりとっても違うので、私がまだまだ深掘りできてないところというのがたくさんあるなというふうに思います。でやっぱりこの文化だとか相手を理解するっていうことに関しては、人類学者さんたちの手を借りなければなかなか難しいと私自身は思っているので、どうしても医療者ってこれが正しい、この治療をこの方に届けようということでこう熱心にやってしまうところがあるんですけれども、そうじゃなくて本当に本当に相手を理解するんだっていうところを人類学の先生方と一緒に研究することで、この先ももっと教えていただきたいなというふうに思っています。で今医療在来地拠点というところ の名前をつけてチームで研究を進めているんですけれども、エチオピアに行っている先生ですとか、ウガンダに行っている先生、また高校でやっている先生はお医者さんなので、どっちかというと同じ医学研究の方なんですけども、そういった方々とアフリカでそれぞれ行っている健康に関する研究というのの結果をより集めていって、で相手を本当に理解しながら、この本当に健康になるというのはどういうことだっていうのを突き詰めていくということを目指してやっています。今年から始まったばかりでまだまだ何もできていないんですけれども、この先そうやってさまざまな日本の人類学と医療の研究者がアフリカと関わっていくことで、もっともっと理解できることがあるんじゃないかなというふうに思っています。ちょっと話がそれるんですけど、先日ノーベル平和賞のムクウェゲ先生、昨年ノーベル平和賞を取られたコンゴ人の産婦人科医の先生が京都に来られた時に、アフリカの研究の先生方と私と一緒にお迎えすることができて、で彼も産婦人科医なので私と分野が近いということで、いろんな話をさせてもらいました。で先ほどお見せしたこの中に今後のチームもいるので、じゃあ彼らとこの目撃先生と一緒にパートナーシップを組んで、目撃先生がやっているですね、戦争による暴力でいろいろ子宮を破壊されてしまったりする女性がいるんですけども、そういった方々の経験ですとか、そういった治療の中で何が良くて何が良くないのか、でまた先生たちがやっているケアサポートのモデルというののどこが良くて、どこがもう少し何かが必要なのかということを理解していくような研究をしていこうということで話が進んでいます。やっぱりここもお母さん方の経験だとか、お母さん方がどうやって社会復帰できるかっていうところは、体の傷が治るっていうことだけじゃなくて、心の傷だとか社会的な受け入れということも非常に大事になってきますので、私だけじゃなくて、さまざまな医師だけじゃなくて、人類学の先生も含めて考えていきたいなっていうふうに思っています。で私自身はタンザニアでこの先進めていきたいのは、新しい医療のプラットフォーム作りということで、ICT を活用して医療ですとか、さまざまに私たちがこのチームで理解したタンザニアのお母さんたちが健康になるっていうことの情報を、スマートフォンですとかタブレットのアプリでお届けしていけないかなというふうに思っています。でそれが本当に効果があったかどうかというのを研究的に評価してみたいなというふうに思っています。
で、まあ、ICT を使うと、まあ、私が行ってもいいんですけど、行けない時もつながって教育だとか講座だとかをすることができるので、そういった ICT を活用して日本とタンザニアでつながる。またタンザニアも国土がすごく広いので、タンザニアの田舎の方とダレッサラームの方でつながるというような、さまざまなネットワーク作りができていけないかなというふうに思っています。このアプリの、あと、その前ですね。それに至るまでに私がやったこともちょっとお知らせすると、これは、お母さんたちに対して、あとまた家族に対して出産に関係する安全な出産教育をしたという研究になります。紙芝居教材でお母さんと家族にお話をして、WHO の基準にのっとって、じゃあどういう時に病院に来てくださいということに気をつけてくださいということを教育したんですけれども、それによって、ちゃんと病院を知っているですとか、病院に行く人を決めた、また女性と一緒に、まあ、出産の意思決定でもちょっと女性が中に入っていないということが多かったので、女性が家族と一緒に出産場所を決めたですとか、あと4回以上妊婦検診に行った、これは割とお母さんの健康に関わる指標なんですけれども、検診に行くと割と合併症が少ないというのがあるので、それを言ってもらったというのがあります。で、それが結果、教育介入をした群としてない群を比較すると、した群にはすごく高くって、で結果、した群には出血や帝王切開、赤ちゃんの合併症の割合が低かったというふうな結果が出ています。で、それがベースとなっていて、それをじゃあ ICT 化してお母さんたちに伝えていこうとしたのが取り組みで、で、やっぱりアプリだとか ICT を使うといいのは、一つには動画が使えるということなんですけれども、例えばこんな感じで、これスワヒリ語なんですけれども、その紙芝居の読み聞かせを動画にしました。alikuwa na ujauzito wa pili。で、スワヒリ語で読んでいるので、ネイティブにちゃんと読んでもらっているので、お母さんたちも英語だと書かれている内容が分からなくても、すぐに動画を見るだけで理解がしてもらえるような内容の教材になっています。で、またアプリも一緒に作っているんですけれども、アプリの中にこの動画も入ってますし、あとアプリの内容自体は助産師さんがちょっと専門的な WHO のガイドラインの内容なので、これをどうやってお母さんたちに伝えられるか、なんでこれが必要で、どのように伝えると分かりやすいかというのを説明したアプリを作ってます。で、それに加えて週数ごとに見なきゃいけない項目が WHO のガイドラインで整理されているんですけれども、それも全部項目がこう見ることができるので、この妊婦さんはじゃあ妊娠34週だわって言ったら、34週のところをクリックすると、これとこれとこれを見てねっていうようなことが出てくるような仕組みになっています。で、あとお母さん、これは、助産師さんがですね、アプリを使う前と使った後に知識が変わったかというようなクイズをチェックでできるようになっていたり、で、あとお母さんに関しては、危険なサイン、それを、どんなことがあったら病院に来てくださいというサインをチェックリストにして見やすく整理しているので、助産師が保健指導するときにですね、パッとこうアンチョコのように見たり、あとお母さん実際見せながら指導ができるような内容にしています。で、ガイドラインがですね、普段現場に持ってこられると結果きれいに製本されても机の上に積み上がっていって誰も見ていないということが多々あります。で、ガイドラインをちゃんと使ってほしいので、こういったアフリカの女性をベースにしたイラストを用いて可愛く分かりやすく助産師さんに見てもらう、で結果助産師さんがお母さんたちにその情報を届けてもらうということを狙って今こちらを進めています。で、実際現地の助産師さんにこのアプリを触ってもらったんですけれども、In this TV, you see someone coughing. Illustration is very important and very interesting. So that book is too huge to read, but this one is very interesting.
really, even when you are very tired, you can just read this for leisure. Yes. これはタンザニアの助産師さんですけども言ってたことを翻訳しますと、これやっぱりガイドラインってすごく分厚い本で、あまり読んでもよく分からなかったり面白くなかったりするけれども、このアプリはイラストもついていて分かりやすくてすごく楽しいと。で、疲れていても、仕事帰りにでも楽しく勉強ができますというようなことを言ってくれています。もう一つですね、今アプリの機能としてつけている最中のものがあるんですけれども、アプリの掲示板にコメントを寄せられるような仕組みにしていて、で、読んだ助産師さんたちが双方向にコミュニケーションができるようにしています。で、最初に例として、このどんな、お食事が、妊産婦さんの健康にいいと思いますかという質問を私が書いてみて、で、別にこれ何か書いてって言ったわけじゃないんですけど、これを見た人がフィッシュとかっていうふうに書いてくれていて、で、助産師さん同士でこういったコミュニケーションで、こういう場合どうしてるとか、どういったことを進めたらいいと思うとかっていうことのコミュニケーションができるようになると、さらにこのアプリを使ってくれる人が増えるのかなというところで、この機能を今進めているところです。で、このアプリを行おうと思った一つの研究があるんですけど、これは、ピアカウンセリング、母乳育児をサポートする上で のピアカウンセリング、ピアというのは、同じお母さん同士でサポートし合うようなシステムがあって、で、この研究の中では病院に行って医療者と普通にケアを受けるっていう通常のケアに比べて、1ヶ月ごとにミーティングをして、そのピアサポートのグループをしたらそれがいいのか、もしくは携帯でコミュニケーションをするのがいいのか、この3つの群を比較して、どれが一番母乳育児が継続するのに良かったかっていうことのランダマイズドコントロールトライアルがケニアで行われてるんですけども、結果としては母乳育児が一番長く続いたのは携帯でコミュニケーションを取ってた群だということが出されていて、というのはこの研究の中ではどういうファクターでそれが起こっているのかというのをいろいろ見たんだけれども、あんまり出てこなくって、最終的におそらくこのアドバイスが頻回である、この困った時に欲しい時にアドバイスがもらえるっていうのが一番大事なんじゃないかということを論文の中でまとめて言っていました。で、この人はタンザニアの助産師さんで、私が最初に行った病院のすごく経験数の長い助産師さんなんですけど、このお母さん、ママカドゴって言うんですけど、ママカドゴとお話ししてた時に、日本っていうのはきっと経済的に豊かだから、みんながすごく幸せに暮らしてるんだろうねっていうのを言ってきたんですね。で、日本も、自殺する人とかもいるし、幸せって言えるのか分からないところもあるよっていうようなことを答えたら、そんなことがあるのをきっと困った時に誰も助けてくれる人がいなかったんだろうねっていうのをチラッとポロッと言ってくれたんですね。で、その言葉が私ずっと心に残っていて、やっぱりタンザニアの人の中でも困った時に誰かが助けてくれるということが非常に大事なんだということが感じられて、で、結果としてこういったスマートフォンのアプリでみんなが助け合うことで母乳育児だとか健康状態が改善していくということが進んでいくのであれば、それをやってみたいなというふうに今思って準備をしているところです。で、本当に今回のテーマはアフリカを癒すというテーマでしたけれども、私自身がアフリカの人に癒してもらったことも本当にたくさんあって、子どもたちは本当かわいいですし、頭に火をこのけたりだとか、いろんなことさせてもらってますけれども、私が本当に偉そうにこう言ってアフリカを癒すということは全然なくって、私はちょっとそこに行っていろんなことを考えたり見たりさせてもらってる中で、アフリカの人が自分たちを癒す方法って何だろうというのを一緒に考えていけたらいいなというのが私の研究のスタンスです。
で、本日の結論としまして、最初に立てたトピックですけれども、この人類学的な視点を持って、国際保健というと、どうしても西洋医学ですとか、これまでに立てられたガイドラインを持っていくことだけに注力されてしまいがちなんですけれども、そこも大事なんですけれども、そこに加えて、やっぱり現地の人たちが健康になったとか、現地の人たちが大事にしているものは何なのかというのを理解しながら取り組むというのが、非常に私は大事なんじゃないかなというふうに思っています。で、またやはりアフリカの人々の健康の主体っていうのは、やはりその人々で、その人々が自分自身がどうあることが健康と感じるのか、本当にお母さんたちが言ってくれた、自分たちが信じられたこと、自分たちが乗り越えられたこと、そのあたりが鍵となるんじゃないかなというふうに思っています。ですので、アフリカを癒す人というのは私とかでは全然なくって、アフリカの中でアフリカの人たちと一緒に暮らしている人々だなというふうに思っています。これが今日の結論になります。ご清聴どうもありがとうございました。